お兄様、お兄様、お兄様、なぜお返事をなさらないのですか。私がこんなに苦しんでいるのに、たった一言、たった一言、お返事を、たった一言、たった一言、お返事をしてくださればいいのです。そうすればこの病院のお医者様に私が気違いでないことがわかるのです。そうしてお兄様も私の声がお分かりになるようになったことが院長さんに分かって、ご一緒に退院できるのに。お兄様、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 なぜお返事をしてくださらないのですか。私の苦しみがお分かりにならないのですか。毎日毎日、毎夜毎夜、こうして呼びしている声がお兄様の耳に入らないのですか。ああ、お兄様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 、あんまりです、あんまりです、あんまりです。ああ、私は声がもう